うーわ、それはさすがにまずいだろうし。ダメって言わなかったっけ、お菓子をベッドで食べたら。おい、し、ほら、ニーニーが話しかけてるぞ。乾杯、お疲れ様です。お疲れ様です。乾杯。はい。うまっ。うわ、染み渡る。何食べたの？カニ。うん、いいじゃん、バターン級じゃん。今日一日何が一番疲れた？電車で置いとけばいい。電車で置いてきぼりにされた。それが一番疲れた。ああ、精神的にやられた。結構あれはやばい。あとは、あと何が疲れた？ね、重かったね、照明の。だけど、これで照明の問題が解決されたね。ちょっと暗かったんよ、いつも撮影の時。めっちゃ明るいね。うん、すごい。でもいい？でもいい？ゾンビ、ゾンビ。カーキューマンいただきます。何？辛味噌ラーメン。辛味噌ラーメン。イーシャの中でさ、ここのラーメン屋さんさ、タイで何番目ぐらい？うん、ランキング、ここのラーメン屋、今までタイで食べたラーメン屋さんの中で。ママは？2か3。1位は何？あ、家系の、吉田屋さん。麺が細くてピリ辛いやつを頼んだんだけど、程よい辛さで、スープも美味しいし。なるほどね。高菜も。高菜だったらポイントめっちゃ高くなる、その時点で。いいじゃん。
ラーメンを味を一風堂、吉田屋さん、ラーメン店、あと家の近くのラーメン屋さんのラーメン、つけ麺屋さんで、ここ、うん、であとバンカララーメン、あの世界の山ちゃんの後ろ、多分2位ぐらいだろうな。結構もうラーメン食べてるよね、うちら制覇して、してるよね。ああ俺ここトップだな、ここ1位、ガチで美味しい、なんかあっさりで食べやすいし、チャーシュー美味しいし、最高かよって思ってた。どうしたの？僕さ、こぼっちゃったの。どこにあんの？どこにこぼしたん？ベッドで。ベッドで？うわ、それはさすがにまずいだろうし。なんでこんななったん？だってさ、うん。やろうと思ったらさ、こぼしちゃった。し、なんでこぼしたの？布団の上で食べてたの？うん、ねえ、うん、ベッドの上で食べてたの？うん、お菓子を、うん、ダメって言わなかったっけ？お菓子をベッドで食べたら、うん、ダメだよね、うん、じゃあなんでやったん？だってさ、うん、ママがさ、うん、うん、だから来たの？何？ちゃんとはっきり言いな。うん、なんでダメって言われてることをやったの？だってさ、うん、ママが買いに行ったから。ママがいないから買いに行って、うん、ママが買いに行っていないからやっていいの？ベッドの上でお菓子食べて。ダメ。ダメだよね、うん、なんでやったん？だってさ、うん、見てたんだもん。あ、これを、うん、これを今見てたから、うん、ベッドの上でお菓子食べちゃったの、うん、ダメじゃん、うん、もうしない？うん、お、パパ、パパ見な。もうしない。反省してんの？うん。じゃあこれどうすんの？シーシー、どういう？え？ねえ、掃除する。掃除する？うん。どうやって掃除すんの？でっかいので。何でっかいのって。ちょっとやってみなよ。そうだね、どうやって掃除するのかやってみな。これだよ。はい、掃除機だね。はい、できる？ CC にそれ持って。重いでしょ CC には。うん、重い。じゃあニーニーに頼みな。うん、ニーニー助けてって言いな。うん、やってるっしょ、やってるっしょ。し、テレビ消すな、とりあえず今は。掃除が終わるまで。リモコンはここあんじゃん。はい、自分で消しな。ね、これシーシーがやったの。おい、シー、ほらニーニーが話しかけてるぞ。コンティッシュのやつシーシーがやったの。うん、ベッドはこぼしてないんですかね。そこどうやって食べてたの？やってみ？どうやって食べてたの？こうやって。あ、そうやって食べてたの？で、なんでこぼしたの？うん、ちょっとやってみ、やってみ、どうやってこぼしたのか。ほら、はい、どうやって食べてたの？こうやって。うん、食べてたの、うん、で、どうやってこぼしたの？こうやって。自分で、うん、自分でこぼしたの、うん、違うだろ。
自分でこぼしたんじゃなくて落としちゃったんでしょ、うん、もうやっちゃいけないよ、うん、ねえ、うん、分かった、うん、分かった人、うん、こっち来な、こっちおいで、ナイス、もうやっちゃダメよ、うん、ね、分かった、うん、よしよし、もうこぼさないでね、分かった、うん、分かった人、うん、じゃああとはお兄ちゃんになんて言うの、お菓子食べてもいいけどさ、ベッドの上で食べたらさ、うん、もしベッドの上にこぼしてないから今回いいけどね、うん、ベッドの上にこぼれてたらさ大変じゃん、うん、だからベッドの上じゃ食べないでって言ってんの、うん、分かった、うん、うん、じゃあいいよ、星の光に誘わ